次にオーバーザワイヤーバルーンカテーテル、もしくはマイクロカテーテルなどをエクステンジョンワイヤーを用いずに抜く方法をお示しいたします。まずワイコネクターの止血弁を十分に開放していただき、バルーンカテーテルを引き抜いて、ワイヤーのテールがバルーンカテーテルのワイヤーポートの末端に来るように設定いたします。できるだけ小さなシリンジ 2.5 ぐらいのシリンジを用意していただいて、ワイヤーポートに接続していただきます。この際、ロックのある注射器の方が手技が簡単でありますが、ロックのない場合はしっかりとバルーンカテーテルとシリンジを一体化して握っていただきまして、シリンジに圧をかけますと、このように瞬時にバルーンカテーテルを引き抜くことが可能になります。